お芋？これがね、トウモロコシで。あ、トウモロコシか。いいですね。あとビール。おお、いいですね。ちょっと休憩だ。じゃがじゃん。完璧です。
皮膚希望あったわ。ええ、よいしょ。これからね、ポキポキとね、ポッキーさんだよ。これからポキポキとポッキーさんで。よいしょ。よいしょ。よいしょ。これダメだな。いや、うわ、これはえぐい。よいしょ。今日は大谷さんが17号ホームランを打ちました。今どうなってるのかちょっと気になってますが、まだまだ焚き火が。今度俺の車にバスみたいに BS 放送に出るようにちょっと改造してみたいけど、果たしてできるのか。
あ、いい肉だなこれ。あちょっと、いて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 、こういう細枝は怪我のもとだから気をつけてくださいね。大きい。あ、ここにいる。いただいてみます。あ、でももうちょっと塩コショウがいいな。これはよいしょ。ちょっと火吹きますかね。あよいしょ。あら、あっ、あちおっと、あ、これ絶対うめえと思います。うわこれ絶対うめえと思います。これあちおっと、あーうまいけど熱い。うまっ。やっぱり焼肉のタレ最高だなこれ。あります。この焚き火
り台なんですが、多分今日で最後になると思います。シュートポーズ。なんでかっていうと、もうそこに穴がたくさん開いてて、牡蠣の殻とかですね、ホタテの殻でカバーしてたんですけど、さすがにもう厳しい状況になってますんで、やっぱり火事になっちゃいけませんよね。火事だけは気をつけないといけないと思いますので、この焚き火台は多分今日でおさらば、もしくは最後もう一回やっておさらばというような感じになっています。よいしょ。次回はお好み焼きを再度チャレンジしたいと思います。馬場さんうちわです。遠くなってきた。よいしょ。おお、結構熱いな。熱々。おっちゃ。いやー、いい匂いだ。あっちゃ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 。いやー、これ結構ごついな。10キロぐらいありそうだな、これ。んなわけねえか。5キロぐらいかな。いやー、これ完璧じゃねえこれ。ちょっと焦げ目もあったりして。うわ、うんまっ。うわ。うまっ。うまっ。
ではさよなら。